それでは取り外していきましょう。外していこうぜ。まずは冷房で回して外していきましょう。そしたらはなんかすっごい音がするけど、カバーも外してしまう。すごい音する。これが止まった。ファンが。ゴミ詰まってる。ほら。ほら。全部切ってしまいましょう。これをまっすぐにして、これでとりあえず外は外れました。そしたら中へ行って、よいしょ。あと中はもっと止まった。これとかってこれを外してしまいましょう。よいしょ。
運んでしまいましょう。よし、そしたら運びましょうね。運んじゃいましょう。よし、それではまず取り外しが完了したので、それでは壁を先に拭いてしまいましょう。よし、つけるのはこれをつけましょうね。この板を穴に合わせてつけましょう。こんな感じでね、板を先にちょっと小さくなるので、こんな感じで、この高さだけは絶対間違えたらダメです。こんな感じでね、そしたら仮止めしましょう。こんなのね、仮止めして、水平器でまっすぐ見て印をしましょう。もう外してね、横から見て石膏ボードなんで印は上4つぐらい、下この爪のところにね2つぐらいして、このまま下ろしちゃいましょう。そして足をしましょうね。この時ね、こうやってね、開けて、ボードアンカー、5段階ね、こういうのね、5段階ね、こういうのでやっていきます。こんな感じで入れて、ここ一つは下地がいてるんでね、置かなくても大丈夫なんで、これで止めてしまいましょう。
最初にビスを全部入れた方が留めやすいので、ある程度ちょっとビスを入れて、こんな感じで入れて、水平を見てこのまま留めてしまいます。こんな感じで下地のところにも留めてしまいます。もう一周ぐらい留めて確実に留めて、これで止まったので、あと水平も見てね。そしてこの穴の寸法を引っ掛け中から95ね、これも測って室内機をつけましょう。そしたらここからは室内機をこんな感じで、このコードも一回ほどいてしまって、全部ほどいてしまってね、ナットも2丁掛けで外しますと。そしたらこれはまた使えるので取っといた方がいいです。そしてひっくり返して、まずはこの鉄の章を外してしまって、ケーブルも取ってしまいます。そして電線の込み口と留めを開けて、よいしょ、電線を刺しますと、よいしょ、電線を刺してしまいますと、こんな感じでちょっと起こして足挟んで入れて、ちょっと曲げた方が入れやすいです。押さえてね、こんな感じでグッと、ここから新線が出ないようにして入れましょうね。で、ストッパーを入れましょう。止めて、でもう一回ひっくり返すので、これ養生はして傷がつかないようにして優しくひっくり返しましょう。そしたらばこれでさっきの引っ掛け中からね、いつもの引っ掛け中から95ここなので、ここをめがけて曲げてしまって、ドレーンホースもまっすぐで、電線はちょっと余裕見てこれます感じでこれでまず根元を止めてしまって、であと電線を先に右の後ろなので電線を伸ばして頭をちょっと曲げてこのまま入れます。そしてここが頭が引っかからないようにこの段差をなくして全部この引っかからないように、で根元のところはテープを巻きましょう。でこんな感じでテープを巻きますと、こんな感じでね、外出るぐらいまで巻きましょう。であとはコンセントが1回コード伸ばしてこっちにあるので頭をちょっとだけ出して後で引っ張るぐらいにして、このコンセントをペタリ貼ってコンセントの刃のところも取りましょう。であとはもうまっすぐしてなるべく折り返して
出てこないように軽めに留めましょう。でこの上にはこの上にこんな感じで貼らないようにね、ここから上にはこんな感じで貼ってもらって、このまま持ち上げてこんな感じでよいしょで注意して電線を入れてそっとねそーっといって上ちょっと引っ掛けてでここを狙ってねパチンともうつくんでこんな感じでいきます。よいしょとこんな感じでねまたねでいきますと、そしてあとはゴムを入れてね、説明書ももう中が終わりなんで全部やってしまいましょうね。入れてカッターで当てて今度出してでこのリモコンの袋が説明書入れれるのでこれ開けてこれに開けてやっていくね。でビス出してでね、このビスは止めとかないといけないのでね、これだけ止めときましょう。これをこの下ね、この下に手を添えながらそしてあとこのキャップをここへちゃんと持ってしまいましょう。パチンとね。であとはもういらないのは施工説明書はいりません。このいるのを全部まとめて入れてあげましょう。こんな感じでね、電池も入れてと。ね、これでもうこっちは終わりなんで、これで中は終わったので次は外へ行きましょう。で、さっきお願いしましょうか。そういうのを全部入れてしまって、よいしょ。入れてしまって、よいしょ。室外機の下なんかはね、その時しか掃除できないから必ず掃除してあげましょうね。こんな感じでね、掃除して先ほどには当ててしまってこんな感じで掃除してしまいましょう。そしてあとはとりあえずいるものを持って出ましょうね。これね、こうやっていきましょう。そうそう。これで、したらね、もうね、
先にテープをほどいて、ドレンホースも絶対この小さい方で16の方で出しましょうね。ぐっと奥まで出して、あともうパイプはもうキットもんなんでつなぐだけです。キットもんなんで、よいしょ、このままこんな感じでつなげます。必ず手締めで締めます。で、3部から締めた方が締めやすいです。ですので、2回ぐらい確認のためにね、その2部も入りにくいとこんな感じでちょっとずらして、滑らして絶対手締めで奥まで入れて、もう取るとかきますと、こんな感じで出ますと。そしたらば、よいしょ、あとはテープを巻いていきましょう。今回は化粧カバーなんでね、テープはそんなに巻かなくても大丈夫ですけど、この補助配管のこの断熱はきっちりと外しましょう。補助配管の断熱を外してしまって、絶対隙間がないようにね、これは隙間がないように焼いて、で上から粘着テープで巻いてしまいましょう。そしてあとはまっすぐひねらないようにこんな感じで焼いてしまって、ドレンがよく抜けたりするんでね、ここら辺はもうしっかり粘着テープで固定しときましょう。夏の暑い時にホースが抜けたりするんでね、きっちり巻いときましょう。あとはこんな感じで曲げて、よいしょ、ドレンホースはね、まっすぐ出すので、こんな感じでとこまで出して、こんな感じで、あとはカバーの隠れるとこだけ先にある程度パイプの隠れるところまでテープを巻いて引っ張ってね、半重ねで巻いてしまって、こんな感じで巻いてしまって、本当はきっちり止めて、最後はナイフで切ります。でこんな感じで、あと寸法を測るので、長さね測って、
1570ね測ってダクトをこれを切りましょう。よいしょ。これで切る1500プラスして、でこのずれてないのを確実に見て、中と外と一緒に合わせても切ってしまうので、こんな感じでこのカッターで刃を合わせて、こんな感じでこのままゆっくり切ります。これも冬場やったらね割れてしまうんで気をつけてくださいね。そしてこのダクトを止めるのは一番上から、一番上をしまって、こういうとこやったら窓枠から一番上で測って、ここも下の方で測ってまっすぐねすぐ止めます。しょう。もう一個ぐらいね止めましょう。であとは最後ね、次手はもうこれでこうやってまっすぐ入れてきてもらって、ぐっと切れますと、これでね、あとは上から終わらせたいので、よいしょ。縦をするので、手を拭いて縦をきれいに詰めましょう。でこれを開けて、よいしょ、こんな感じである程度まん丸にして、このままこの穴の隙間を埋めましょう。なるべくこの中までね、下の方まで詰めてあげて、そして今はこんなカバーもあるのでね、この底を打たなくてもはめるだけで OK です。はめるだけで OK で。であとはコーキングね、これをして水のここまでしっかりとね感じで、あとは手で一回でピッとなぞってしまえばきなんでね。でこの縁もきれいに拭いて、それが OK ね。であとは2つ分も拭いてね、でね、上からね拭いて、よいしょ。であとはこのつなぎを
よいしょ。しまいましょう。こんな感じでしまって、よいしょ。テープを気に入らない巻いてしまって、よいしょ。長さでこんな感じで、よいしょよいしょ、こんな感じでね。であとはテープを巻いてしまいましょう。巻いて、あと室外機来る前にある程度背を取ってしまって、こんな感じでね、背を取ってしまいますと、よいしょ。よし、ちょっと先足りないのはね、ちょっとこういうのでちゃんと、こういう足りてないところはちゃんと入れときましょうね、この断熱を。キットモンは特にね足りなくなったりするので、ちゃんと最後入れときましょう。こんな感じで絶対に最後まで入れときましょうね。よいしょ。そしたら最後はもう一回室外機置く前にこうしてこのように掃除をしてね。よいしょと。室外機を出しましょう。よし。で、
液を出してしまって、そしてリスで液をリスをで、よいしょ、邪魔なんでこれでナットを全部外して、こっちのナットはいらないので、そしてこんな感じで、よいしょ、入れて、癖を取ってで、こっちも締めて、で、これをよいしょ、切って、どれにつける分も切って、で、ストリッパーと、よいしょ。長さが違うかったそうでと入れますと、入れますと、でこれを締めるんですけど、真空を先ついてみましょう。この真空を引いてる間にハブドレンを作りましょう。これも
必ず16の方を差し込んで、こんな感じでね。でテープを巻くんですけど、これも必ずこうちょっと伸ばしながらこっちへ引っ掛けて抜けないように、こんな感じで引っ掛けて抜けないように、こんな感じで何周かして外れないように。で切るときはカッターナイフでピッと切ってください。そしてそうですね、そして切るんですけども、よいしょ。よし、受けて、よし、シンクちょっと引いてみましょう。よいしょ。その間に電気の電圧を当たってしまって100ボルトで、コードもまっすぐね、まっすぐなるようにしてそして真空が引けたので真空を外しましょう。真空が引けているので止めてしばらく待って、よいしょ、しばらく待ってゲージが戻らないのを確認しましょうね。しばらく待って戻らないのを確認して、こいつを緩めます。こいつを緩めて、でこれを外しますと、そしてあとガスを出してしまいます。最後まで確実にピッと開けましょうね。そしてあとはもうこのナットをこんな感じで入れてしまって、これも必ずギュッとね緩まないように力を入れて締めましょう。そしたらばこれで蓋を閉めてビスを止めますと。そしてあとね、真空を一回出してしまって、よいしょ、最後の位置に持ってきますと。よいしょよいしょよいしょ。持ってからドレインホースを
まっすぐ出しましょう。そしてドレンホースをまっすぐ出したらまっすぐね、これもきれいに束ねてしまって、長さを揃えますと。そして止めてしまって、長さを揃えて、重りをこんな感じでねつけて、こんな感じできれいにね、こんな感じで止めてしまって、まっすぐなるようにねで置いときましょう。そしてよいしょ、こんな感じで完成です。こんな感じで完成ですね。真っ暗になってしまいましたけど、夏といえば暗くなるでしょう。そして先ほどテスター挿してるので、片付けする前にいよいよ投入してみましょう。試運転と試運転してみましょう。こんな感じでね、しばらく回してみましょう。よし、あとはちょっと試運転しましょう。よし、あと試運転でまで行ったら、最後排水は確認しておきましょう。右の穴やったら左の方から流しましょうね。穴と反対の方から。これを外して、こんな感じでゆっくり。水は流すのは今こういう曲がったやつの方が入れやすいです。特に入れにくい機種が多いのでね、この曲がってたらどっからでもこんな感じで入れれるので、こんな感じでね入れれますので、こんな感じで水を入れましょう。そしてあとフィルターを元に戻して閉めて、汚れとかないのを確認して、それで終了。最後排水はね、確実に水出てるとこまで見ましょうね。こんな感じで見ましょう。そしたら水が出てたら OK ね。こんな感じでね。そしたらこれで完成です。ありがとうございます。OK。